宮さん、はい、あのコストコって行ったことありますか？なんか前に1回だけ行って、はい、全然興味なかったです。今日そこに来てます。え、何ですか？いや、あの、まあ、ドンキみたいにちょっと土屋さんにコストコ見てもらって、ちょっと土屋さんが欲しいものを買ってもらおうかな。コストコこそ何も買うもんないっす。まあでもそこはあの何かしら多分あると思う。結構いろいろあるんで。お願いします。1万円上限でまたドンキの時にやってもらえると思います。1万円誰が払うんですか？それ自腹です。え、もう本当買うもんないっすけどね。え、何テレビとかも置いてんの、はい、これ。そうです、もうスタートしてます。え、ちょっと待って、これすごい。え、いきなり欲しい。電気暖炉付きテレビ台。でもそもそも予算オーバーです。あ、6万円してるんで。何このスマートサイドテーブル、欲しい。あ、確かに新屋さんなんか好きそうな感じですね。なんかテーブルから音楽がルナシーみたいな曲が流れてるこれ多分ルナシーじゃないと思いますけど、スピーカー一体型のテーブルですかね、これ。でもこの辺ちょっと全然1万円じゃ買えないものばっかなんで。まあでもこういうのもあるんですよ。詳しいね。ちょっと前は何回か行ったんで、最近行ってないですけど。洗濯機まで売ってる。洗濯機もありますね。なんかスーパーのイメージだったんだけど。ところがどっこいあるんですよ、こんな。ちょっとドンキの時よりはむずいかもしれないですね。何この激落ちくんみたいな顔。激落ちくんです。ドクターペッパーのダイエットとかあります？ダイエット系一切飲まない。はダメですね。全然美味しくない。ビールは飲まないですか、家では？一切飲まないです。はい。お酒飲まないですか？一切飲まないです。いくらでも飲めるけど。そうですよね、結構飲んでるイメージあります。わ、パンダ。やっぱりコストコといえばこれなんですよ、皆さん。何ですか？ディナーロール36個入り458円。これが本当美味しいんです。誰がこんな食べるんですか？でもこれはもうみんな買ってきますよ、大体。全然そそられない。新屋さん一人なんで数がちょっと多いですね。ちょっとどころじゃなくない、これ。3年分ぐらいあるよ。いや、どんだけなんですか、食べなすぎじゃないですか。そう、肉もいちいちでかいんですよ。え、すごい。これこれどうですか、この量。人間みたいやめてください。まあでも家族とかがいる場合はやっぱいいんですよね、きっと。これ家族実家にいるよ。実家に広いね。広いです。もう疲れた。足棒ですか？足棒です。これサーモンじゃん。これサーモンです。これすごい。これ食べたい。美味しそうですね。こんないっぱい食べれない。5000円もするよ。1キロ以上ありますからね。あ、すごい。ジョジョ園のタレ。本当だ。6名館の1階に持っていこう。今ないっす。パイナップル丸ごと売ってる。どうやって調理するの？いや、普通に切ってください。なんかアメリカツアー来たみたいですね、これ。まあでもあっちの雰囲気を残してるんですか、やっぱコストコは。もともとあっちなんで。あっちって言ってもどこかわかんない。あ、スノボ売ってる。本当だ。スノボじゃなかった。なんか何これ。ソリですね。時期的にちょっとスキー用品も。てか何でもありますね。今年もスキー行かないと。毎年行ってるんですか？行ったことない。うわ、すごい、このオラフ。でか。オラフじゃないです。なんか今カートに引かれたんだけど。で、見て、 V ドラムが置いてるよ、これ。え、すごい。すごい。ローランドだ。顔。いえ、シアさん別に言えば、スティック付きですよ。え、本当だ。はい、ドラムスティック。誰もモデルですか？深夜モデル。とかなく。深夜モデルじゃないです。あ、アーロンチェアまで置いてる。え、してるんですか？え、これ昔使ってた。どうですか？え、よかったよ。高いっすね。15万円するんですね。16万円。もう、本当20年前に買った。今もあるっす。もう捨てた。あ、捨てたんす。陽明酒ってまだあるんだ。陽明酒ありますね。50年ぶりに聞いたかも。50歳超えてましたっけ。あ、テーピングだ。お、ピップエレキ板あるかな。これ 3M なんで、新屋さんダメなやつです。いや、なんでもいいですけど。いや、僕に言われたっすもん、お前。この前も話しましたけど。怒られました。違うの買ってた。何回かカートに引かれるんだけど。結構カートがでかいんで。うわ、でっか。何このポテトチップス。一生分あるじゃん。いや、一生はないですけど。僕だったら全然一発で食えますよ。一発とは一口？一口じゃないです。一回コーヒーメーカー買ったけど一瞬で使わなくなった。今どこにあるんですか？どっか。これ人のカート見る方が面白くなってきた。発電機だ。すぐ発電機だ。発電機だ。
どうやって発電するの？スキルチェックで。あ、リラックマだ。いや、手に入れるやつです。ヌテラやん。ドンキで買ったヌテラ、まだありますか？まだ新品のままありますよ。で、あのリラックマ買ってる人いるやん。テディベアです。グラスセット。これいいんじゃないですか、お客さんと。グラス100本ぐらいあるんですよ、うち。うわ、でっかいタケノコの山。ごっちゃになってる。タケノコの里です。じゃあ、これで。はい。はい、じゃあ、終了で。はい、じゃあ、しんやさん。はい。コストコ行ってきました。行ってきました。買いましたね。買いましたね。はい。結構買いましたね。結構買いました。じゃあ、開封というか、紹介していきましょうか。はい、じゃあお願いします。おお、でかっ。これです。はい、これ何ですか？ハンドタオルです。おお、それ多いっすよ。これ何個入ってんの？これ16パックいいって入ってるんですね。書いてあります。要はあの手洗った時に使う、そうです、紙の捨てられるタオルですね。これたまたま同じ、はい、やつ使ってて家で、はい、たまたま同じメーカーの、ほんとこれをいつも買ってて、このクレシアの、はい、おお、消費するもんなんで、まあこんだけあっても別に、まあ、いつかなくなります、ね、まあ、いつかなくなるんで、はい、割とすぐなくなるんで、なくなりますね、はい、これは紙のタオルは。ういえ、次はこれです。おこれは何ですか？トウモロコシのヒゲ茶です。おお、これはトウモロコシのお茶なんですか？まあよくわかんないですけど。しんやさんお茶飲まないですよね。お茶飲まないんですけど、はい、まあ、人がよく来るんで、はい、それ用にです。あ、じゃあ来客用の飲み物ということで。そうです、まあ、いつも麦茶とか、はい、緑茶とか買ってるんですけど、はい、まあ、ちょっと珍しかったんで。そうですね、なんかでも美味しそうですね。新屋さんは飲まないけどお客さん用ってことで、まあでも飲んでみたいと思 う, う、ね、トウモロコシ好きなんで。あ、トウモロコシ好きなんですね、はい、じゃあぜひ飲んでみてください。はい、はい、うわー、でかっ。これはファンタオレンジです。うわー、でかいっすね。30本入りっすわ。30缶入りです。死ぬ。シアさんよく持てましたね。スティックより重いもん持たないですもんね、基本的に。スティックより重いのやったことないんですけど、今のところ全部重いですけど、スティックよりも。これはすごいですよ、30缶は。これ自分用ですか？まあ自分用ですね。ファンタ結構飲みますか？ファンタはあれば飲みます。ああ、まあ、基本コーラとか飲んでるんですけど、はい、やっぱコストコはでかいですね。うい、続きまして、おお、ミロです。おお、これは見つけた瞬間懐かしいみたいな感じでしたけど。懐かしいですね。懐かしいですか、はい、昔は結構飲んでました。なんかこんなんじゃなくて、はい、ミロの缶のやつ飲んでた。缶ありましたよね。こんな自分で今は作れるんですね。もう牛乳で簡単に作れますよ。カルシウム 67.8、 鉄 83.3、はい、ビタミン D 58.6、はい、がメイン3つ、はい、いっぱい入ってて、まあ、あとちょくちょくいろんなビタミン入ってますよね、はい、いや結構なんか体にもいいらしいんで、だからカフェラテの代わりにこれを飲もうかな、はい、めっちゃいいと思いますよ、これは。もっと健康になってしまうと。いうことで、じゃあこれ、はい、はい、ミロというミロでした、はい、キットカット。キットカットです。なんかちょっと違うですか、これ味。なんかフォーカフェって、フォーカフェって感じですね。何なんですかね、これは。とりあえずもうお菓子類が全部巨大で。巨大ですね。それもよく見たら右上、業務用って書いてあります。あ、本当だ。うん。業務とは。これなんでキットカット選んだ？あんま買うのなかったんで。これもう本当最後の最後ですよね、はい、これ。これまあ小分けされてるんで、はい、別に開けても何日も持つかなと思います、はい、そうですね。キットカット普段食べますか？なんかその辺にあれば食べます。あ、まあでもこれ買ったんで、まあこの机とかに置いておけば多分、はい、ちょっとつまめる。1日1個食べたら何個入ってますか？標準60枚に書いてる。ああ、2ヶ月も持つ。やば、2ヶ月間
毎日キットカットとミロで。なんか甘ったるいですね結構。あとファンタオレンジ。甘ったる。そしてじゃん、これはカルパスですね。ジャッキーカルパス。はい。これはまあなんかおつまみとかでよく食べるイメージですけど。これ結構普段から食べます。これ普段から食べるんですね。はい、あ、なるほど。これ結構見つけた瞬間にもう手に取ってますよね。もうこういうのちっちゃい頃から大好きなの。はい。まあこれも小分けになってますし、そう、量すごそう、でめっちゃでかいですけどね。6袋入ってますね。おお。これはこれもでも結構あるとつまんじゃうタイプのやつ、ね。これはねもう食べ出したら止まらないんで。止まらないですね。これはもう今日なくなりますね。そんなに好きなんですね。はい。あ、初めて知りました。サラミとかそういうのが好きなんですよ。あ、そうだったんですね。それ知らなかったです。じゃあこれ最後ですか。はい、もう最後になってしまいました。はい。最後はこれです。これはなんて読むんですかね。オキシ、重いですねこれも。オキシクリーンですかね。ですかね。はい。これは知り合いに。はい。コストコ行くならこれはもう絶対買った方がいいって勧められて、はい、買いました。これ簡単に言うと何なんですかこれは。基本あの漂白用の洗剤ですかね。はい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 。まあ、白い T シャツは白く。あ、 T シャツ洗剤にも使えるんですか。はい、そうそうそう。へえ。で、あのこうバケツとかに溶かして、はい、こう雑巾とかでやるとこのもうソファーとかも綺麗になるし。テーブルも綺麗になるし、何にでも使えるお掃除にこれ一生分あります。これ一生分あるかもしれないですね。めちゃめちゃ重いですよね。これめっちゃくちゃ重いですよ。粉末ですかねこれ多分。わかんないですね。ちょっとわかんないですよね。ちょっと結構謎なんですけど、開けてみますか。開けてみましょうか。うわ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 、これも箱こね使う入れとかにダメですね。うわ、めちゃくちゃ重いですよこれ。これ米俵より重いですよ。米俵よりかは分かんないですけど、なんか米持ってるような感じになりますね。ずっしり感は。あ、粉末なんですね。で、そのスコップというかスプーンがついてて。ペットのあれやら洗濯。本当だ。多分赤ワインのシミにも。え？これ家電にも、ソファーとかカーペット、カーペット、椅子とか、本当だ。それなんか海外のやつですね、確実に。なんか日本語書いてないですもんね。書いてるよ、除菌。本当だ。それシールじゃないですか。違う。いや違う、これで一応1万円っていうことでしたけど、合計金額いくらですか。これでなんと、はい、13,356円です。おお。だ点数的には少ないです、ね。そうですよね。そんなまあ安いのか分かんないですけど、まあ一、はい、個一個は高かったですね。全部がでかいじゃないですか。はい、だからなんかあんまよく分かんないですよね。そうです。安いのかどうかって。どうでしたか久しぶりに行ってみて。まあ、行く前はなんか買うのあるかなと思ったんですけど、はい、まあ、実際あんまりなかったです。無理やり決めてるぐらい無理やり買いました。はい、じゃあ二度と行くことはないですね。次は別の店で1万円買います。はい。なら。